7月7日水曜日、今日の天気は曇り。日本放送飯田浩司の OK コージーアップ。朝6時を過ぎました。おはようございます。日本放送アナウンサーの飯田浩司です。おはようございます。日本放送アナウンサーの新業一華です。日本放送飯田浩司の OK コージーアップ、この後8時まで生放送です。先週末はね、東京は都議選があって、はい、投票に行くと、まあね、投票日当日に投票に行こうとすると地元の自分の家から一番近い小学校だとかの体育館が大体投票所になっているということで、私も、投票に行ったのはですね、子供が通っている小学校の体育館だったんですけど。あ、そうなんですか。そうで、その体育館の脇にですね、子供の制作展示みたいなものも、まあ、多分校内用にやってるのをですね、撤去せずそのまま置いてあるぐらいのもんだと思うんですけど、この時期は笹の葉、七夕、はい、ね、その飾りとともにね、子供たちの可愛らしい、こう、願いみたいなものがね。そうですよね。提灯作ったりしましたよね。そうね。いろんなことやったよね。天の川とか行ってすだれみたいなあれさ、ね。いろいろ。で、まあ、小学校1年生とかだとまだまだ拙くて、あ、これは先生が作ったな、なんてのがね、分かったりとか。あと、その願い事とかもさ、ああ、時代なんだな、と、東大王になれますようにみたいなさ。こういうのもあるか、と。勉学に励めますようにみたいな、ね、のもあってさ、これは親とか誰かに言われて作ったのかみたいなね。大人ですね。大人だね。6年生ぐらいになると大人だなと思ったんですけど。私、くだらない願い事ばっかり書いてましたけどね。うちの子供のはじゃあどこだって言って探すんですけど、全然なくって。で、その後、学童に迎え行った時にですね、昨日、一昨日かな、聞いたら、上の方に飾っちゃったから全く見えないっていうですね。あらー。じゃあ今度ね、下ろしたところで見ようね、なんて話をしてたんですが、そうですよ、7月7日、今日、今日は七夕のはずなんですが、はい、いやー、今日はね、ちょっと天の川は無理かなというようなね。そうですね、先ほど日本気象協会の方ともお話ししたんですけれど、すっきりしないお天気が今日は、まあ、朝から夜にかけて続くので、もう星空がこう綺麗に見えるっていうのはなかなか難しいですかね、ということで、本当に。そして、まあ、全国的にも厚い雲が垂れ込めていて、場所によっては本当に大雨が降り続いております。先ほど福井県と島根県には土砂災害警戒情報が出されています。5段階ある警戒レベルのうちレベル4に相当ということで、地元自治体が避難勧告や指示を発表するという判断材料になるということであります。警戒対象地域、土砂災害の危険度が高まっております。自治体から発表される避難情報等注意してください。そして島根県の東部には線状降水帯が形成されたと、気象庁が先ほど発表しております。非常に激しい雨が同じ場所で降り続くということで、この熱海の土砂災害もそうですけれども、やや強い雨が長い時間降り続くということも、こう地盤に対して非常に大きな影響を与えるということが、まあ、今回も、分かったということ。ね、このところのその水害というと短時間に本当に大変な量の雨が降るということもあったんですが、一方でですね、やや強いぐらいの雨が本当長時間にわたって、それこそ24時間以上にわたって降り続くというようなことがあっても、それもまたいろんな影響を及ぼすということで、まあ早め早めの避難ということで、あります。今情報がさらに入りまして、福井島根だけでなく鳥取県にも、土砂災害警戒情報が出されたということであります。松江市付近では今日5時40分までの1時間におよそ、100ミリの猛烈雨が降ったというようなことも発表されているということであります。自治体からの情報を待つということもそうなんですけれども、ただこのやや強い雨が降り続くというようなことがあると、自治体もなかなか避難指示に踏み切らないというようなところもあったりしますんで、まあこれはもうね、各自の判断で、そして早め早めにというところで、避難した方がいいというふうに判断すれば、このね、人間の勘っていうのも、実はその、まあ、勘なんて当てにならないっていうようなことも、まあ言われたりもしますけれども、その、皆さんの、
こう長い人生の経験の蓄積みたいなものが、その時の判断に、現れてくるということもあるんで、なんかこう嫌だなというような予感みたいなものがあったら、早めに避難をする、空振りでもいいから避難をするんだと。これいろんな被災地取材をして、皆さんやっぱりおっしゃるのは、空振りでもいいから早めに避難すべきなんだということは、おっしゃるところでもありますんで、まあ、何かあったら行動していただければと。もちろんですね、そこでこう外に出たところでもう大変な雨が降っていて、これは出た方が危険だというふうに判断された場合には、命を守る安全を第一にした行動をお取りいただければと思います。2階に避難するであるとか、あるいは崖と反対側の部屋にいるというだけでも、命を守る行動にもなるということでもあります。まあ、本当にね、各地でそういうことが起こっているということ、後ほど取り上げますけれども、今日は西日本で大きな豪雨、があったあれから3年という日でもあります。あなたの声を届けます、リスナーズオピニオン。ニュースに対してご意見を寄せください。この番組はリスナーのあなた、コメンテーター、私田新業アナウンサー、番組スタッフみんなで作り上げるニュース番組です。今朝のコメンテーターはジャーナリスト佐々木俊直さん、この後6時半過ぎからご登場です。まずは西日本の豪雨から3年ということになりました。岡山や広島で犠牲者を偲ぶ追悼式が行われております。それから7時台ですが、熱海の土石流について現地藤原貴根記者とつなぎます。そして河野大臣がワクチン11月完了に自信を示したというニュース、それから JR 東日本が在来線でも手荷物検査実施へというニュース、そして7時30分ごろニュースキーワードのゾーンでは5月の消費支出について、そしてスクープアップのゾーンでは日本の民主主義を支える職能集団社会とはということで、まあ SNS が徐々に社会を変えてるんじゃないかという佐々木さんの指摘について掘り下げていきたいと思います。ここが気になるのコーナーです。スタジオには長官各種入ってまいりました。今日は紙面はまあバラバラという感じであります。一面トップではありませんけれども、各種写真を交えながらですね、熱海の土砂災害について、土石流について、書いております。毎日とそれから産経は一面トップです。毎日、熱海土石流被害全容把握急ぐと、死者合計7人にという記事、そして産経は氏名公表44人所在確認一定の成果不明27人にということを一面で挙げております。まあ、このね、氏名の公表については昨日も、この番組でも取り扱ったところでありますが、まあ、それがかなり功を奏した部分もあったということです。まあ、依然として、不明の方々がいらっしゃる安否不明者27人ということですので、まあ、この、捜索というものが、まあ、急がれるところであります。まあ、これについて後ほど7時頭ですが、現地で取材中の日本放送藤原貴根記者ともつないでいこうと思っております。それからワクチンについて朝日新聞一面トップは、供給減ったまま自治体向けファイザー製8、9月ということで、まあこれがですね、まあ政府側からするとすでに、結構な量を出していて、それが、どこかで目詰まりを起こしてるんじゃないかと言い、で一方で自治体側からは政府からの供給の予定が変更になったので、予約は打ち切らざるを得ないと。これ消えた年金ならぬ消えたワクチンみたいになってますけれども、相変わらず厚生労働省っていうのはそういうところが把握できないのかとふと思ったりもいたしますが、まあしかしながら現場はこれ必死こいて頑張ってやってるというところもあるというところで、じゃあ一体どこに行ったんだろうねということと、まあこれの紐付けについてはね、もともと V シスというシステムであるとか、あるいは打った後の把握のシステム VRS というもの、そもそもが厚労省と内閣府で2本立てってものがどうなんだろうねって前から言われてましたけど、結局こうなったかっていうところはね、まあ後日検証すべきだと思いますが、今はあるものどんどん打ちゃいいじゃんっていうのはですね、非常に思うところでもあります。それから気になる記事、読売一面トップなんですが、日米豪印クワッドというね、日本、アメリカ、オーストラリア、インドの、まあ安全保障を中心とした協力の枠組みですが、AI や半導体でも連携していくということで、
まあ、中国に対抗すると、今月13日、来週ですが、科学技術担当の高官による初の閣僚級会合をオンラインで開いて連携に向けた議論を本格化させるということであります。で、ここに出てくる人たちっていうのがなるほどなと思うんですが、アメリカはですね、オースティン国防長官やサリバン国家安全保障担当の大統領補佐官が出てくると。で、さらにはエリック・ランダー科学技術政策局長などが参加。日本からは井上、科学技術担当大臣が参加する予定であるということであります。これ、まあ、科学技術担当大臣がですね、一面的には所管ということにはなるんですけれども、一方で、日本の科学技術予算というものはどちらかというと文科省の所管でもあると。で、一方で、AI や半導体ってものを実際に作って運用したりするっていうところで言うと、経済産業省も担当であると。で、さらに言うと、実際のその国防の面というのを考えると、当然ながら防衛省ということで、ここが縦割りになっていて、特に科学技術予算に関しては、まあ、一連のね、学術会議の問題等々にも分かる通り、横口が刺されていないどころか、これ前にこの番組にもご出演された金原信一さんがおっしゃったことですが、深い深いマリアナ海溝よりも深い溝があって、そこは全く乗り越えることができないんだと、科学技術予算は科学技術の、要するに増減の等の中で完結するんだと、で、安全保障だとかあるいは自衛隊に協力するなんてことはけしからんというようなことが未だに戦後70年以上経った未だにまかり通っているという日本独自の溝がある中で、こういう枠組みを作るというのはもちろん大事なんですが、その手前の状況としてですね、じゃあ井上大臣が参加して、そして日本に持ち帰ってきた時にどこまでそれが活かせるのかっていうのはですね、真剣に考えなければいけないし、そんな溝なんか取っ払ってしまえということは私は個人的には思うんですけれども、そんなことを言うといろんなところから怒られるような気もいたします。この時間からコメンテーターの方々にご出演いただきます。今朝はジャーナリスト佐々木俊直さんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、まずはこの時間、西日本豪雨から3年、各地で追悼というニュースであります。今もですね、まあ、島根県だとか福井、鳥取というところには土砂災害警戒情報が出されてますし、出雲市、雲南市には避難指示が出されているというところで、まあ、豪雨、この水害、ね、この時期は毎年ですね。台風も心配なんだけど、それ以上に近年すごい言われてるのは、あの線状降水帯っていう、はい、すごい狭い幅のところに集中的に雨雲がやってきて土砂降りになるっていう、これね、だからもう今までの治水水害対策でも間に合わないって、今年から国が、はい、あの流域治水とかいう言葉を使い始めて、もう、はい、一昨年の台風19号ですね、あの時に、ほら、渡良瀬遊水地とか利根川水系のすごい水溜めて、はい、で、下流の荒川とか氾濫しないで済んだってありましたよね。ありましたね。ああいう遊水地をとにかく大量に活用しようと。この前あるね、学者さんが提案してたのは、はい、江戸時代ぐらいまでは田んぼを遊水地にしてた。まあもちろんそうするとね、稲がダメになっちゃうんだけど、まあそれでも水害起きるよりマシだろうっていうので。町は守られる。そうなんですよね。だからまあもちろんその農家さんの保証とかの問題いろいろあるんだけど、はい、あるとあらゆる方法でいろんなところに水を引き込むってことを考えるのは結構大事なんじゃないのかな。いや、先日熊本の豪雨から1年ということで、あの熊本放送のね、あの徳本記者とつないだんですが、そこでもおっしゃってたのは、やっぱりあそこの、あの球磨川も流域治水でこれからやらなきゃいけないと。だから堤防のもうちょっと後ろにもう一個堤防を作って遊水地を作るというようなことをやるんだと。そうですよね。で、そうするとね、もう一個問題になってくるのは住んでる人がいるっていうね。そうですよね。そのエリアにね。だから今後はね、その危険な地域、ハザードマップで赤くなってるところには、はい、なるべく住んでもらわない。でも今住んでる人はもう引っ越すとは言えないので、まあ例えばそこから転居すると補助金を出すとか、はい、なんかね、そういう方向に少しずつ切り替わっていくみたいですね。まあ人間、人口も減っていくし、自然環境をどんどん破裂になっていくので、徐々にこう都市に、ね、人が集まって住んで、あとはまあ自然の猛威をいかに、ね、我々守るか、特にだんだん進んでいくのかなって感じはしますよね。本当その視点って特にこの関東、まあ、東京23区でも、ね、荒川だとか、江戸川区というのは前から言われていることですけれども、ね、荒川が氾濫すると地下鉄に一気に水が流れ込むってそう言われて、だから近年東京メトロもね、あの地下鉄の入り口にゲートいっぱい、そうですね、止水板作ってとかね、
まあ、そういうことまで考える時代になってきているっていう。ですよね。だやっぱり人の住むところっていうのもそうやって考えなきゃいけない時代なんですね。うん、もう熊、山行くと熊は出るし、イノシシは出るしで、人間の生育する場所がどんどん狭くなっていくっていうね、ちょっと予想もしなかった21世紀の新しい時代ですよね、これはね。メールやツイッターでもね、様々いただいて、おりますけれども、まあ、後ほどね、ワクチンの話等々も、やりますが、縦割り打破はそもそも菅さんが目標とするテーマだったんじゃないかと、このワクチンについて、総理案件トップダウンでできないものかというふうに、ツイッター翔太さんからいただいておりますが、まあ、この辺もね、どこに何があるのかっていうのが、そうなんですね、わかりづらいっていうね、まあ、ワクチン接種一方で、結構進んでるというような話がありまして、すでに打ったよという方もね、結構メールやツイッターもいただいております。7時台もコメンテーターの方々とニュースを掘り下げます。では7時台最初のニュースはこちらです。熱海土石流、死者7人、安否不明者27人に。7月3日に静岡県熱海市で起きた土石流は発生から今日で5日目となり、昨日新たに3人の死亡が確認され、土石流による死者は合わせて7人となりました。安否不明者はこれまでに27人に上っていて、市や県などは他にも安否不明者がいないか確認を進めております。すでに72時間が過ぎたと、生存率が急速に下がるというタイムリミット過ぎたということですが、現地どうなっているのか、取材中日本放送藤原貴根記者に聞きます。藤原さん、おはようございます。はい、おはようございます。よろしくお願いします。はい、今どちらにいらっしゃいますか。はい、今私は伊豆山港から直線距離で200メートルほど上流で、昨日の午後、行方不明となっていた女性の方が遺体で発見された藍染川の災害現場に来ております。今どういった状況でしょうか。そうですね、こちら空一面ネズミ色の雲で覆われております。そしてポツポツと小雨が降ってきました。そして、少し強い風が吹いていて、私の目の前にある規制線がたなびいておりますね。昨日でね、72時間経過ということですけれども、現地雰囲気いかがですか。はい、こちらの現場では今日も午前6時過ぎに警察、消防、自衛隊の隊員らがミーティングを行い、その後スコップなどを使って倒壊した家屋や瓦礫の撤去、そして捜索を行っていましたが、今はこの小雨が降ってきたからかもしれませんが、作業をやめておりますね。これやっぱり二次災害の危険等々と、まあ、見合いながらの作業ということになっていきますか。そうですね、やはりこう少しの雨でもですね、土砂災害の恐れがありますのでね、それを注意しながら慎重に捜索を行っているような状況ですね。ライフラインはどうですか。はい、伊豆山地区なんですけど、昨日現在でおよそ1100の世帯で断水などが続いております。住民のライフラインにも影響が出ています。でこうした中、熱海市などは給水車両を使って給水作業を行っておりまして、給水所にがあります、施設には多くの住民が訪れて、水を汲み取っていましたね。避難生活もそうなるとなかなかこれね、厳しいものがありますか。そうですね、当然市の職員らが車で一軒一軒家を回って物資とかは提供しているんですけどね、なかなかやはり雨とかが降ってくるとそれが中断されたりするので追いついていないっていうのが現状だと思います。スタジオジャーナリスト佐々木俊直さんもいらっしゃいます。佐々木さん、よろしくお願いします。はい、熱海ってこの伊豆山地区以外にもすごい急峻な地形でですね、その斜面に家がいっぱい密集してるたくさんあるんですけど、他の地域の人たちって結構不安じゃないかと思うんですけど、その辺の空気感っていかがですか。はい、おっしゃるように急な勾配に家とかが建てられてるんですけどね、今回はその伊豆山地区で、災害が起こってしまって、他の地区の方にお話を聞くと、たまたま今回は伊豆山地区で起こったけど、今後自分たちの地区でも起きる可能性はあるので本当に心配ですというふうに語ってくれてますね。まあ、急にね、引っ越すとかそういうことってなかなか難しいですし、まあね、ハザードマップとか確認するとかね、いうことが必要なんでしょうけれどもね、気をつけて取材続けてくださいね。どうもありがとうございました。はい、
失礼いたします。日本放送藤原貴根記者に聞きました。それからこの土砂災害について、金融機関が被災者などの債務を減免する、自然災害債務整理ガイドラインというのが発動されたということで、返済負担が軽くなるような、対応するということであります。まあ、こういったその生活再建ということも考えていかなきゃいけないですね。これもね、毎回災害震災起きるたびにね、問題になってるんですけど、ダブルローンが起きたりとかね、はい、なるべく国が対応してほしいと思いますね。まあね、もともとあったそのローンに加えて生活再建のために新たなローンを組まざるを得ないというようなことが、あるということなんですが、まあこのあたりのね、相談窓口であったりとかいうのも、まあ今後解説をされていくということになるんですかね。まあ、この辺のね、詳しい情報等々、まあ、行政の情報等々も確認いただければと思います。おはようニュースネットワーク。この時間取り上げるニュースはこちらです。河野大臣、ワクチン11月完了に自信、累計接種5000万回以上。河野太郎規制改革担当大臣は昨日、東京都内で開かれた内外情勢調査会で講演し、10月から11月までに希望する国民に新型コロナウイルスワクチン接種を完了するとの政府の目標について達成は可能だと自信を示しました。また全国での接種回数が累計で5000万回を超えたことも明らかにしております。1日あたりの接種数も、まあ、100万回を超えてきたということがあります。この話とワクチン供給が滞っていて、接種できない自治体が出てるって話とか、はい、あと職域接種がね、すごい増えてしまって、はい、これ以上接種の場所を増やせませんって話とか、いっぱい混乱してるんだけど、はい、これね、あんまり新聞テレビきちんと整理して僕報道してないなと思っていて、でまずね、職域接種の話、これ切り離して考える。なぜかというと、あれはモデルナワクチンなので、はい、ファイザーじゃないんですよね。で、自治体がやってるのは主にファイザーのワクチン。ファイザーですね。で、はい、ファイザーのワクチン、なんで足りないのかっていうと、数は入ってきてるんですよ。6月末までに9000万回分入ってきていて、で5000万回もう接種したわけだから、じゃあ残りの4000万回一体どこに行ったのって、なんで4000万回分もあるのに、接種できない自治体が出てるのって話なんですけど、結局自治体によってたくさん溜まってるところと足りなくなってるとか、要するに早く打ったところは足りなくなってるし、僕なんか渋谷区に住んでる、渋谷世田谷あたりはね、全然まだ始まってないんで、多分あの辺には大量に余ってるんですよ。でそこがね、うまく融通できない状況が多分足りなくなってることなんじゃないのかなと。で実際一昨日かな、朝日新聞が報じてたんですけど、厚生労働省がその今までは医療機関同士で融通させるのはNG にしてた。あるいはもうちょっと前で自治体同士の、融通もいかんって言ってたんだけど、自治体を OK にして、今回はその医療機関同士も融通していいですよと。そうすると余ってる医療機関から足りない医療機関をどんどん運びましょうって、そこを、ね、うまくやれば、多分、円滑に回り始めるんじゃないかなって、ね。今の状況って、ね、見てるとね、足りないとこだけを取り上げて、はい、足りてない足りてないと大騒ぎしてるだけでですね、大半は実は余ってるっていう状況なんですよね。まだこれから打ち手がいればどんどん打てますよって話なんだけど、そこがね、ちゃんと報じられてないですよね。実際日本総では朝6時から番組やってまして、でその中でも少し触れたんですが、東北の、まあ、ある県庁所在地で勤務をやってる方からメールをいただいて、ここに関してはもうすでに今週あたりから接種の予約者が減ってきていると。65歳以上の接種どんどん進んでいると。で在庫もあるし打ち手もいるんで歯がゆい気持ちなんですけれども、一方で行政からは、65歳以上の接種率を上げるために若い人には打たないように通達が来たりしてますと。いやこれ年齢問わずにどんどん打った方がと、またそういう余計なことをね、役所は言いたがるんですよね。前もほら余った分ですね、はい、回答しちゃった分をどうするかってお医者さんが聞いたら、自治体から捨ててくださいって言われたとかね。何言ってんだって、まあ、これは河野大臣もそれをこう知って、そんなことないと、そうね、もうあ、まあ、こう言っちゃなんだけど、まあ、誰でもいいからどんどん打った方がいいんだと。だこれも、今度、そうですよね、自治体ごとの融通っていうのも、次は都道府県の壁みたいなのがきっとあるんでしょうね。そういうことですよね。だ結局、ロジスティクスが今回難しいのは、はい、冷凍ね、
した状態で運ばなきゃいけないので、一旦その病院まで行ってしまったものを他の病院に運ぶと、その間になんか日にちが経ってしまうみたいな問題もあるんで、なかなか難しいんですけれども、はい、そこをうまくね、融通して、まあ、ここまでね、なんて120万回とかやってるわけですから、今、1日に。そのレベルに達する、その、なんていうかな、こう、現場の力みたいなのがあるわけで、はい、その現場の力は今度はもうちょっとロジスティックの方にもね、回してもらえれば十分、間に合うんじゃないかと。だから、その河野大臣がね、はい、まあ、秋までに全員出資、可能だって言ってるのを、またこれ、こんなことできるわけないだろうって怒る人がいるんだけど、でも実際、100万回接種目指すって、菅首相が言った時も、はい、そんなことできるわけないだろうって怒る人がいっぱいいたけど、ね、まあ、実現したわけですよ。実現したわけ。これ別に自民党政権が偉いってわけじゃなくて、まあ、現場力が日本の場合半端なかったっていうね、そういうことだと思うんですけど。だからまあ今後もね、このやり方を進めていくと多分秋に終わるんじゃないのかと。ね、本当はオリンピックまで終わってほしかったですけどね。はい。で、まあ、これね、その、まあ、不具合が起こった自治体も当然あるわけで、その検証というのは当然ね、後ほど必要かもしれないんですけども、なんか、こう、とにかく先生それのところをどんどん扱うっていうようなことが起こっている気がしますね。全体として最適化されているかどうかっていうのをきちんと見るのが大事なんだけど、部分部分にどうしてもこう、不具合が起きるわけじゃないですか。その不具合だけを見て、はい、ここがダメだ、あそこがダメだ、ここでもダメだ、あれもダメだって言ってると、なんとなく全体もダメなように見えてくるっていう、このメディアの問題がね、如実に今回明らかになってるのは間違いないですよね。なんか、まあ、かつてというか今もそうですが、そのドキュメンタリー等々の手法として、まあ、ある意味一時が万事的な、一時をクローズアップすることで全体がこうなんですって見せるっていう手法があると思うんですが、なんかそれが最近は行き過ぎてるんじゃないかって。そうなんですよね。なんかこう、まあ、グランドデザインとかね、だからリスクをどう見るかみたいな、だからリスクって必ずちょびっとはリスクあるわけじゃないですか。ゼロリスクっていうのはありえない。ありえない。だからそのちょびっと起きるリスクを取り上げて、さもなんか全体がリスクが高いように見せてしまうっていうね、その報道の仕様自体はやっぱすごく問題があるなっていうね、感じがしますね。そしてもう一つ用意していたニュースは、 JR 東日本が在来線でも手荷物検査を実施するというニュースです。まあ、これは東京オリンピックパラリンピックの期間中ということで、まあ、そのテロ対策等々も含めてというところで、ありますが、まあ、こういったことを日本の鉄道で行うのは初めてであると、うん、まあ、海外だと普通ですけどね。まあ、でも日本 の朝の新宿駅とかでやるのかっていう、ちょっと現実的じゃないなと思うんだけど、はい、まあ、でもこれね、必要は必要なんですよね。でこういうのやるとすぐ監視社会だとかね、はい、厳しいなんか試験制限だとか怒る人がいるんだけど、まあ、ある意味なんか監視社会とかそういう考え方としても古びてきてるなと思っていて、最近だとほら例えばドライブレコーダーを車に積んだことで、はい、煽り運転を防止するとかね、なんかこう監視っていうものがある意味その自分を守るものになってきてるっていうね、そういう価値の転換みたいなのが起きてきてるじゃないですか。はい。だからこれもね、なんか手荷物検査で言うと、なんか、そんなめんどくさいことやんなとか怒る人いるんだけど、うん、一方でそれをやることによって我々の生活の安全が守られてるっていう、ね。はい。で、実際、イギリスなんかそうですけども、監視カメラは街中にそこら中にあって。それはね、なんか見られてる気持ち悪さは確かにあると思うんだけど、一方でそれによって治安が良くなってると間違いなく言えるわけで、そこのね、その治安の良さとか、まあ、安全であるってことと、その見られてることとか、そういうね、監視されること、手荷物検査されることのそのバランスをどこで取るかっていうふうに議論しなきゃいけないと。何でもかんでもけしからんとかね、言ってたんじゃ、まあ始まらないよねっていう、そういう常にどんな問題でも、そのバランスとか、折り合いをどこで考えるのかっていうのを考えなきゃいけない時代に変わってきてるかなって思いますね。まあ、こういうのも情報収集することそのものをやめろっていうんではなくて、じゃあどう管理していくかとかっていうことに。そうなんですよね。おそらくその例えば通勤ラッシュの時にね、どのぐらいその人の流れをですね、はい、阻害しないで、スムーズに手荷物検査を行えるような仕組みを作るかとか、そっちの議論に行ってほしいなという感じがいたします ね、 これね。まあ、対象者は危険物探知犬であるとか、うん、あるいは不審者不審物検知機能を有した防犯カメラを用いて特定をすると、うん、不審者不審物検知機能を有した防犯カメラってこれ何なのかってちょっと気になりますけどね。多分、AI を使って、はい、もう実際すでに海外では実用化されてますけど、歩いてる人の不審なちょっとした行動と
とかあるじゃないですか、はい、歩き方とかね、昔だったら例えばそれこそ、警察の捜査官参加のねスリ担当の刑事がじっと見てて、ね、おあいつはスリだってこう見分けるって、その人間のベテランしか見分けられないような人間の行動のちょっとした違いを AI 見つけることができるので、はい、それでこの人はちょっと怪しいっていうのを多分防犯カメラから見るってことですね。でそれで一人特定したらその人をちょっとここに来てくださいってやるってやり方だと思いますよ。続いて教えてニュースキーワードです。5月の消費支出前年比 11.6% 増。今年5月に2人以上の世帯が消費に使った金額は、初めての緊急事態宣言が出されていた去年の同じ月を 11.6% 上回り、3ヶ月連続で増加しました。ただ新型コロナウイルスの感染が拡大する前の一昨年の同じ月と比べると、旅行費や食事代は大きく落ち込んでおります。前年同月と比較というとこうなるというか、去年の5月はね、緊急事態宣言出してほとんど街に出るのもはばかれるぐらいだったですから、まあ、増えるのは当然だよね。おととしの5月と比べると相変わらず 6.5% 減だから、はい、まあ、全然まだ復活はしてないよね。うん、ただまあイギリスなんかそれこそね、もう、ジョンソン首相が会見して、もう元に戻しますと。はい。あれはまあ、ワクチン接種者が相当増えてきたので、まあ、今後もね、その未接種者で感染する人はいるだろうけど、はい、とりあえずもうワクチンの壁で守られてる人たちがたくさんいるから、その人たちで経済で回していけるだろうという判断で、で、結構アメリカなんかでも言われてるんですけど、その、収束した時の消費の伸びはすごいだろうっていう期待値だけはむちゃくちゃ上がってきてるんですよね。だから日本がね、これがどうなるかってことなんですよ。でね、確かに、まあアメリカ人とかね、やっぱり消費好きなので消費が増えるだろうって間違いないんですけど、日本の場合だからこの2年、まあ1年半ぐらいですかね、ずっとこう消費を抑えてきて、みんな、出かけない、旅行にも行かない、もう金が使わないし、将来心配だしって感じでだったのが、ここでじゃあワクチン収束したからといって、ドカンとみんな消費するのかどうか。これね、日本、この30年間デフレ不況をずっとやってきたので、やっぱなんかね、ネガティブ消費志向みたいなのがすごい根付いちゃってるじゃないですか、はい。だからこれでワクチン終わったから一気に金使うぞってなるかどうかっていうと、ちょっとそこの消費マインド、はい、怪しいところあるかなっていう感じはするんですよね。まあ、今後考えると手元に置いておきたいって思うのが人情ですよね。そうなんですよね。あともう一個はその最近よくやれるその、刑事型、はい、回復みたいな。回復ですね。あの、はい、アルファベットの K ですよね。だから U 字のように全てが上に上がるんじゃなくて、うん、上がるところと下がるところがあると。うん、だから今回で言うと、まあその巣ごもり消費みたいなね、はい、そういうものは上がってるんだけど、うんうんうん、観光飲食はやっぱ下がったままで、それは、うん、アルファベットの K の右側の上がってるとこ下がってるそれぞれに当たるっていう、そうですね、そういう考え方で、うん、で、そうするとね、その飲食や観光って、従事してる人もむちゃくちゃ多いわけですよ。裾野広いですよね。そうなんです、うん。で、そういう人たちの消費も当然今後は上がらないわけだから、はい、そこの心配もしなきゃいけない。で、当時のそのエッセンシャルワーカーと言われてるようなインフラ整備に当たってる人たちの仕事もね、今後、どうなのか分かんないっていう状況の中で、だからね、下手すると格差がさらに広がってしまう危険性も考えなきゃいけないよねっていうね。これだからね、うん、政策的な手当であるとか、うん、あるいは場合によっては補正予算も含めて、まあ、やっていかなきゃいけないフェーズになってきてますよね。給付をねきちんと増やす必要があるんですけれど、結局ね、うん、これどうも僕去年ほら持続化給付金とかやったじゃないですか、はい、法人とか個人事業主に、うん、あれでほら詐欺がいっぱいあったでしょ、100万200万配ったりして、はい、いっぱい、ね、メディア関係者までいっぱい捕まったりしてましたけど、うん、あれでなんかどうも国が懲りて厳しくしたんじゃないかという申請を。だから最近ね、あちこち周りで聞いてると、はい、新しい給付金いろいろ出てるので、うん、厚生労働省とかね、そのいろんなところから。そうですね、経産省も出てますね。で、じゃあ実際申請しようとすると、異様にめんどくさいと、うん、申請手続きが、うん。はい。で、ようやく終わってもね、すぐね、向こうから連絡して蹴られちゃうっていうね。どうもね、なんか水際作戦で絞ってんじゃないかっていう疑いがあるんです、はい。で、結果的にどうなってるかって、財政出動の枠をめちゃくちゃ増やしたんだけど、うん、予算消費率がめちゃくちゃ低いですよね。4割ぐらい使ってないっていう話になってきてる。全体でもそんなもんだって話がありますね。だから、うん、まあ、高橋一さんおっしゃってたんですけど、経済学者の、はい、GDP 比の財政出動率で言うと、アメリカについて2位っていうね、これは誇るべき数字だったのに、はい、じゃあ実態のね、消費されたっていうか、要するに使われた数、
金額で言うとこれかなり僕低いんじゃないかな日本はっていうね。うーん、でそこを使わせないとやっぱり結局経済上向かないし、その、落ち込んでしまったエッセンシャルワーカーとかね、その飲食観光業界の人たちにお金が回らない、はい、でそこにちゃんと回さない限りやっぱ全体底上げにはならないよねっていう話だと思うんですよね。これも先ほど再三指摘されたグランドデザインと、あと個々のこうミクロな事象をどうクローズアップするかっていう話になんか似てるような気がします。そうですよね。だから経済が、だからまあそれこそね、税収がね、過去最高になったみたいな話が今回あって、はい、で麻生大臣が、いやいや、景気良くなってんじゃんみたいなニュアンスのことをおっしゃってて、みんな、そうなのかなって言ってたけど、あれも、なんだろうな、例えば、今回のその景気が向いてて、要するに税収が増えてるのは、アメリカとか中国とか外需が伸びてるからだってことです。うんはい、国内にお金はもちろん回ってるんだけど、国内の消費が増えてるわけではないわけですよね。はい、で、そうすると、その数字だけで日本全体が豊かになってるって言えるのかどうか、ね。で、これアメリカなんかでも指摘されてるんだけど、例えばその、この1年半のね、その巣ごもりで、ガーファとかすごい売り上げ伸びてるんですよ。ネットフリックスとかもそうですけどね。でそうするとすごいこう経済成長しているように見えるんだけど、じゃあ実態として雇用が増えてるのかって増えてないわけですよ。ネット企業の問題っていうのは、はい、いくら儲けても雇用が増えないってところに問題あるので、そうするとね、何が豊かなのかってことを考える指標がちょっと GDP だけで測れないよねってのは、まあずっと言われてるわけですけど、これがねまた改めて今回浮上してきてるかなって感じはしますよね。そうすると再分配をどうすべきなのかとかね。そうなんですよ。そこまで考えた上で麻生大臣も発言してほしいなと思います。はい、今日のキーワード5月の消費支出、まあ、そこから経済についてお話しいただきました。では続いてここだけニューススクープアップです。この時間最後のニュースをスクープアップ。日本の民主主義を支える職能集団社会とは。レジ袋が有料化されてちょうど1年が経ちます。こうした巷にあふれる啓蒙活動に異を唱える様々な分野の専門家を、まあ、佐々木さんは職能集団社会と、呼びまして、ここに、日本の民主主義を支える可能性を見出してらっしゃいます。まあ、SNS を使っての、通じての、まあ、ある意味の専門知の共有ということになろうかと思いますが、このあたり佐々木さんに詳しく伺ってまいります。これやっぱりあの東日本大震災以来っていうことですね。そうですね。僕ね311からもうちょうど10年ですけど、はい、それとまあ今回のコロナであらわになったのはね、その古い知識人って言われてるんです。インテリとか、はい、メディアの記者とかね、ディレクターもそうなんですけど、あのね、一番多かったらね、科学とか技術には異様に疎い。なので311の原発事故の話の時とかね、はい、今回のコロナの医学の話になってくると、もう途端についていけなくて、はい、わけわかんないこと言い出す人がいっぱいいると。でこの10年ずっと SNS、 特にツイッターを追っかけて見てると、なんか古いそういうね、なんか昔ながらの知識人がなんか的外れなことを言って、それをみんなが古ぼっこにするっていうね、はい、そういうシーンが無数に起きてきてるっていう、ね、はい、ことを感じるんですよ。で、だからね、もうもはやなんかそういう20世紀型の知識人ってあんまり今の社会に役に立ってない。もちろんね、それぞれの分野の研究とか、はい、中性子とかやってもらう分にはそれは構わないんだけど、じゃあそれを今の社会を良くするためのね、ある公共権って言われる、我々がこう議論して民主主義を作る場所のことを公共権って、その公共権を支える存在として、そういう古い知識が役に立ってるかっていうと、あんまり役に立ってないかなっていうね。で、どっちかっていうと、ツイッターで何かこう、ね、このレジ袋の有料化もそうなんですけど、はい、なんかあれってほら国がね、どっちかで啓蒙啓発で、そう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 、ね、あのよくレジ袋ってプラスチックの問題よく分かってない国民に、その分からせようかけようとかね、うん、教え導こうみたいな、そういう発想でやってるんだけど、でも一方であの話が出てきたら途端に、例えば、コンビニのね、店長さんとかスタッフからは、いやいや、あれやることでものすごいこの狭いカウンターの中でこう、袋のやり取りするのが大変だとか、物の出し入れがめんどくさいよねって話が出てきたりとか、あるいはそのプラスチック関係の専門家がですね、はい、いや、実際のところハイプラのね、2% ぐらいしかコンビニレジ袋ないんだし、あれやめたからってあんまり意味ないよねっていう意見がちゃんと出てきたりとか、あるいはまあ、いろんなところから情報を取ってきて、僕なんかかなり紹介しましたけど、はい、実際にその例えば海に廃棄されているプラスチックの大半はあの洗濯物のゴミとかですね、家庭のね、それからあとあのタイヤの切れ端、はい、
だったりするんで、そういう情報がどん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 集まってきて、うん、でそのツイッターとかでやり取りされてるプラスチック問題に関する情報の方が、なんか国民を教え導こうとか言ってるね、新聞テレビの情報よりもずっと先に進んじゃってるっていうね。そもそもがあれ、うん、なんか CO2 の削減にこれはいいことだっていう風な持ち上げ方して、うん、いやそんな大してこれあの視野ないじゃんってツッコミが入ったら、うん、いやいや国民に啓蒙するためなんですって言い出して、うんね、いや何言ってんだお前っていうところからいろんな意見が出てきて、そうなんですよね、そっちの方がよっぽど説得力があるっていう、うん、でそういう真っ当な議論がツイッター上で行われているにもかかわらず、そういう話がなぜか新聞テレビにあんま報じられないっていうね、うん、相変わらずなんかいやレジ袋削減はいいことだみたいな、はい、なんか古臭い感でそのまま行っちゃってるっていう ねあれが一方でその日本のかなり性能の高い焼却炉においては焚き付けのような形で使ってたのが使わなくなったんで、かえって重油使うようになって、ね、これ環境に悪いんじゃないかみたいな指摘もありましたね。そうそう、あのレジ袋があった方が燃えやすいっていうね、っていうような指摘もありましたよね。で、あとまあそもそもエコバッグに交代するんだと、エコバッグを結構作るのに石油が必要なので、はい、でエコバッグを相当長い間繰り返し使わないとレジ袋と同じぐらいの、脱炭素にならないよねって話があったりとかね、もういろんな人がどんどんどん出てきて、もう SNS 見てると、はい、すごいこう自分の知的レベルが上がっていくというかね、いろんな角度から物を見ることができるようになる。でこれってね、もう一個で言うとコロナでもそうなんですけど、はい、コロナでも本当にテレビ新聞に言ってることなんかおかしいよねってところで、医療クラスターって言われるね、お医者さんたちがみんなツイッター始めて、特に感染症専門医とかも極めつけの、専門家の人たちがで、みんなすごいそのメディアの報道全部こう訂正していくっていう状況を起きて、一つずつ全部潰してね、でこれを見てるとね、なんかいやすごいなこのお医者さんたちはって。しかも彼らってね、僕ね、原発事故の3・11の時は、あの時放射線の専門家とか物理学の人とかいろいろ言い出したら、もうブワーッと反原発の人叩かれて、はい、みんなもう、打ちひしがらずわけですよ。うんうんうん、ところがね、お医者さんって強いのね、やっぱね。はい。俺、なんでこんなにお医者さんって叩かれても強いんですかって、あるお医者さんに聞いてみたら、佐々木さん、それは我々はね、日頃ね、患者さんとかその家族に叩かれまくってるからですよって。叩かれることね。慣れてるというか。打たれ強いんですよ、お医者さんは。だからもう今回はメディアとかね、あるいはその、反ワクチンの人とかにガンガン言われても全然ひるまずにみんな。そうですね。反論しまくってるっていうね。で、これ見てるとね、この医者っていうね、その職能集団、職能ってのは職業の職に能力の能って書いて、はい、まあ、ある特定の職務についての専門知識を持ってる人たちは職能っていうんですね。で、その職能の人たちが集まってるのを職能集団。お医者さんたちもそうだし、はい、流通業とかね、まあ、小売店業とかね、日本には様々な職能集団がいるわけじゃないですか。で、その人たちがもうその専門知をいっぱい持っていて、で、それで何か問題が起きたりとか、あるいは何かの社会的なイッシュがあると、途端にその専門知をバッとこう、ツイッターとかね、いろんなところでこう、報告して、それでみんなで意見を交換するっていうね。で、そういうなんか総合作用がすごい勢いで今 SNS なんかで起きてきてるよね。これってなんか、古臭い知識人とか、新聞テレビのね、もの知らない記者が言ってるのと、全然レベル違うじゃん。っていうことを最近感じるんですよ。この職能集団、あるいはこう現場っていう言い換えもできるかもしれないし、ね、あの松井浩二さんにこの間出てもらいましたけど、うん、新しい公共という概念で、それぞれがみんなの得意分野を持ち寄ることによって、うん、官とか民とかじゃなくって社会を回していくことができるんじゃないかと。でもまさに そこですよね。そうなんですよね。だからそこには本当に今おっしゃった通りね、その官か民かってあんまり関係なくて、そういうこういろんな職能の情報や知識、ね、教養が交換されるってところの中に、国や観光庁やですね、政治家の中の力も入ってくるっていう、ある意味もう、あれたらあるその力の相互作用によって社会が構成されていくって時代に変わってきてるのかな。で、そこでね、なんか未だに反権力とかね、はい、なんか何でもいいから政府批判してりゃいいんだっていう考え方も古くなってきてるっていうことだと思うんですよね。で、なんか、おのおの皆さん、そのファクトを掘り下げるっていうところで、ここから見るとこうだよっていうのの持ち寄りで、なんか、決めつけないっていう、ところの作法みたいなものを感じるんですけども、そうですね、職能集団の人たちっていうのは。職能集団から見ると、自分の職能としてこの専門知識を持ってるけど、それが社会全てをカバーできるとはみんな思ってない。やっぱ謙虚なんですよ、職能集団って。だから、私の専門知識から見るとこうです。でも他のその別の場所から見るとこう見えるんじゃないですかってことはちゃんと切り分けてる。例えばコロナで言うと、その感染症専門医っていう職能集団から、いやもう、感染症を抑えるためにはね、もう飲食を抑えるしかありませんと。これもうやってほしいですって言うんだけど、でも一方で尾身さんなんかね、尾身会長なんか毎回言ってるのは、これは、
感染症専門家としての意見であって、じゃあどこまで実際に経済を抑えるかどうかっていうのは、これは政治の仕事ですから、うんうんうん、っていうことを言ってるわけですよね。だから、いろんなこう職能があって、そこから専門知が出されて、そこでこう、議論が行われると。ただし、そのバランスをどこで取るかってことは、最終的には政治の力であり、あるいはそれを議論する場所を作るメディアの力であるってことだと思うんですよね。ただ現状ね、やっぱり政治はそこをやろうとしても、メディアがね、それを、はい、やる場をちゃんと担おうとしていない、ね。本来はメディアってのは公共権の担い手というか、インフラみたいな、土台みたいなものですよね。その議論できる場所を作る。で、そこをなんかね、履き違えて自分たちが上から目線でなんか物を言えばいいと思ってるのが、今のメディアの問題なんじゃないかなって感じなんですよね。かつて我ら前衛という言葉がありましたよね。大衆を導くのだと、我々は。大衆と前衛論ですね。戦後の左翼運動によくあったんですけども。だからそのかつて大衆って言われる人たちは、まあ物言わない庶民みたいなね、ものだったわけじゃないですか。でもその大衆なんてもはや僕はいないなと思っていて、まあ全員が大衆であり、同時に全員がその職業集団に基づいた専門知の所有者であるっていう社会に変わってきたし、それがなぜ可能になったかっていうと、やっぱり SNS でそういう専門知をこう、ね、提出できる場所ができたからだってことだと思うんですよね。まあ、SNS の光と影っていうのが言われて、佐々木さんこれをこう連投した時にも、うん、いや、そんないいもんじゃないと、うん、SNS っていうのはもう殺伐とした世界でみんなが悪口ばっかり言ってるんだっていうような反論もありましたけど。そういうのもあります。だからデマが広まりやすいっていうのもあるんだけど、でもまあ、やっぱりちゃんとした専門知がね、それぞれこう、提出されてる場所っていうのもあるわけですよ。だからどっかの街に行って、みんながね、会に集まって議論してるとこを見ないで、わざわざこう、公衆便所のうなりってこう汚いなって騒いでる人もいるっていうね、そういう話だと思いますよ。だから、まあ、SNS というのは良くも悪くも、そういったものも含めていろんな場があると。で、それをこう、まあ、ある意味こうピックアップして議論の場所を作るっていうのが、ひょっとしたら既存メディアのこれからの生き方なのかもしれない。それが正しい、僕はね、メディアの方向性だと思います。なんかね、やっぱり上積みじゃないんですよね、 SNS ってのは。極性根高なので、上積みだけ取ろうと思ってもなかなか難しいけど、かといってその下の方の泥箱見ててもしょうがないよねっていう認識は必要なんじゃないかなと。今日のスクープアップ、日本の民主主義を支える職能集団社会とはということをお話しいただきました。